と会話はできましたか？やっぱハンマーと全然違うでしょ。ハンマーと全然違うよね。すい会話できてないギブアップもう無理だって。もう足の脇休んでなかった足の裏汗がすごい。ここに木と会話をしている男がいたプロフェッショナルです一言お願いします。